全国の J リーグファンの皆さん、こんばんは。ファーストステージ第9節グランパス対シエロ、星空は雲に隠されています。序盤戦の調子はどうですか？開幕から非常に好調で良いスタートダッシュを見せていますよ。この調子はしばらく続くかもしれませんね。もう間もなくキックオフです。さあ試合開始です。前半36分、グランパス両者得点を奪えないまま中盤戦に差し掛かりました。森島、このボールを奪います。パスを出します。ドゥンガ、素晴らしい。森島、フェイントをかけます。ロングパス。三浦、ドリブルで攻め上がり、チャンスになります。エクセレント、ビューティフルゴール。伊藤、当てずっぽうではいけません。両クラブ最後の決め手を書きました。今の状態から見てこの1点というのは果たしてどうでしょうか。
この1点だけではまだまだ勝負の行方は分かりませんよ。次の1点をどちらが先に取るかで勝負の流れはガラッと変わりますよ。もう間もなく後半45分のキックオフです。前半の好調を持続することができるか。いよいよ後半45分のキックオフです。ここで試合終了です。0-1、シエロ見事に勝利を収めました。試合を振り返っていかがでしょうか。どちらが勝ってもおかしくない素晴らしい試合展開でしたが、わずかの差で勝利を収めましたね。失点をしなかったことは大きいですよ。全国1億5000万人のサッカーファンの皆さん、こんにちは。ファーストステージ第10節、シエロ対レッズ、曇りとなっています。今日の天気、試合の中継は私たち2人が行います。よろしくお願いいたします。序盤戦の調子はどうですか。開幕から非常に好調で良いスタートダッシュを見せていますよ。この調子はしばらく続くかもしれませんね。刻々とキックオフの時間が近づいてまいりました。さあ試合開始です。前半38分、シエロ、現在得点は0-0。どちらがこの均衡を破ることができるのか。ロングパス、ルンガ、うまいフェイント、ロングパス、小倉、ゴールネットを揺らしました。両クラブ最後の決め手を欠きました。今の状態から見てこの1点というのは果たしてどうでしょうか。この1点だけではまだまだ勝負の行方は分かりませんよ。次の1点をどちらが先に取るかで勝負の流れはガラッと変わりますよ。ゆっくりと選手がそれぞれのポジションにつき、まもなく後半の開始です。
前半の好調を持続することができるか。さあ後半45分のスタートです。後半戦の序盤、レッズ1点を追うゲーム展開です。ドリブルで攻め上がります。ロングパス、福田、ゴール前激しいプレー、広瀬、ゴール！レッズとうとう同点に追いついています。後半13分、シエロ、現在のところ同点で試合は進行しています。ロングパス、三原、止まらない、まだ止まらない、ウンガ、森島、フェイントをかけます。全員で協力して守ることが全くできていませんよ。これでは簡単に得点を許してしまいますよ。磯貝、小倉、チャンスになります。思い切ってシュート、ゴールゲー。後半36分、シエロ、1点リード。このまま逃げ切れるか。ルンガ、ショートパス、森島、フェイントをかけます。通りました。ルンガ一人で持ち込みます。倒された。イエローカードが出されました。試合終了の笛が鳴りました。2対1、シエロ見事に勝利を収めました。試合を振り返っていかがでしょうか。点差が示す通り非常に緊迫したいい試合でしたね。両方とも実力通りのプレーを見せてくれて、サポーターも満足ではないでしょうか。
全国1億5000万人のサッカーファンの皆さん、こんにちは。ファーストステージ第11節、エルフシュリット対シエロ、曇りとなっています。今日の天気、開幕から非常に好調で良いスタートダッシュを見せていますよ。この調子はしばらく続くかもしれませんね。ゆっくりと選手がそれぞれのポジションにつき、間もなく試合開始です。ホイッスルが鳴ってキックオフ。前半の立ち上がり、エルフシュリット、さあどちらが先に相手ゴールを割ることができるのか。デュグラフ、高橋、バルター、シュート、ゴールネットに突き刺さった。前半24分、エルフシュリット1点を先制しています。縦パス、ロングパス、桜井、パスを出します。バルター、フェイント、通りました。桜井、行った、一方的なペースで試合を進めました。この得点差についてどう思われますか。そうですね、後半は攻めるしかありませんからね。とにかく早い時間に1点取ることができればまだチャンスはありますよ。ゆっくりと選手がそれぞれのポジションにつき、まもなく後半の開始です。どうやってこの点差を詰めていくのか。さあ後半45分のスタートです。後半の立ち上がり、シエロ、ここからどう展開するのか。イエローカード、後半38分、エルフシュリット、チャンスになります。中澤、森島、カットしました。カウンターで一気に攻め上がる、フェイントをかけます。中澤、止めることができない。中澤、止めた。三浦、ゴールライン近く、シュート、三浦、フェイント、うまいフェイント、コンコビッチ、ついに決まった。シエロ、1点を返しますが、まだまだ差は大きい。試合終了の笛が鳴りました。2対1、エルフシュリット見事に勝利を収めました。今日の試合はどうでしたか。いや、非常に惜しい試合でした。勝つチャンスも十分あったんですが、ややディフェンスの力の差が出てしまった結果ですかね。
全国の J リーグファンの皆さんこんばんは。ファーストステージ第12節、シエロ対ガンバ。残念ながら曇り空のために星を見ることはできません。今日の天気、試合の中継は私たち2人が行います。よろしくお願いいたします。開幕から非常に好調で良いスタートダッシュを見せていますよ。この調子はしばらく続くかもしれませんね。刻々とキックオフの時間が近づいてまいりました。今戦いの火蓋が切って落とされました。前半26分、シエロ。さあどちらが先に相手ゴールを割ることができるのか。穂坂、ゲームを組み立てます。穂坂、井原、ルンガ、穂坂、攻め込むチャンスを伺います。井原、ドリブル、パスを出します。穂坂、うまく、よく、井原、おーっとボールを取られた。金吉、ゴール前激しいプレー。三浦、シュート、インゴール。両クラブ最後の決め手を欠きました。この得点差についてどう思われますか？そうですね、しかし1点のリードではまだまだ安心はできませんよ。後半は当然相手は攻撃的な布陣に変えてくるでしょうから、早い時間にもう1点欲しいですね。もう間もなく後半45分のキックオフです。さらに点差を広げるのか、それとも波乱が起きるのか。間もなくキックオフです。いよいよ後半45分のキックオフです。後半開始早々、シエロ、サイドに広がります。穂坂、ゆっくりとボールを回しています。ロングパス、磯貝、ここでフェイント。時々中盤のまとまりの悪さが元でピンチを招くことがあるんですよね。気をつけてほしいですね。三浦、どんどん切り込んでいきます。いった、ゴール。三浦、PK です。蹴った、これはどうだ、奥田、ハットトリック達成。今試合終了のホイッスルが鳴りました。3対0、シエロ、この試合を見事制しました。今日の試合はどうでしたか？まさかこれほど点差が開くとは試合前には予想がつきませんでしたね。何もかもがうまくいった完璧な勝利と言えるんじゃないでしょうか。
全国1億5000万人のサッカーファンの皆さん、こんにちは。ファーストステージ第13節、シエロ対アントラーズ。非常にいい天気に恵まれました。試合の中継は私たち2人が行います。よろしくお願いいたします。開幕から非常に好調で良いスタートダッシュを見せていますよ。この調子はしばらく続くかもしれませんね。ゆっくりと選手がそれぞれのポジションにつき、まもなく試合開始です。さあ試合開始です。前半24分、シエロ。さあどちらが先に相手ゴールを割ることができるのか。やはりイエローカードが出されました。現在のところ得点はありません。両クラブそれぞれの形を作っています。ちょっと試合が膠着状態になってしまいましたね。後半は両クラブともに何か積極的に仕掛けてくると思いますよ。ゆっくりと選手がそれぞれのポジションにつき、まもなく後半の開始です。この均衡を破るのはどちらが先でしょうか。さあ後半開始の笛が鳴りました。後半24分、シエロ。現在得点は0対0。どちらがこの均衡を破ることができるのか。井原、フェイント。中西、ここからどう展開するのか。そうですね、ここはあの判断で良かったんじゃないかと思いますけどね。キーパー飛び出した。三浦、ゴール。今試合終了のホイッスルが鳴りました。1対0、シエロ。この試合を見事制しました。今日の試合はどうでしたか。どちらが勝ってもおかしくない素晴らしい試合展開でしたが、わずかの差で勝利を収めましたね。失点をしなかったことは大きいですよ。こんばんは。 J
J リーグファーストステージの模様をお届けします。ファーストステージ第14節、レイソル対シエロ、試合の中継は私たち2人が行います。よろしくお願いいたします。開幕から非常に好調で良いスタートダッシュを見せていますよ。この調子はしばらく続くかもしれませんね。刻々とキックオフの時間が近づいてまいりました。さあ試合開始です。前半戦の序盤、シエロ、さあどちらが先に相手ゴールを割ることができるのか。自分で持ち込んでシュート、一瞬の隙を突いて決めました。両クラブ最後の決め手を書きました。前半の攻防はどうだったでしょう。サッカーは30秒あれば1点取れますからね。これから長い後半戦がありますから、まだまだ分かりませんよ。もう間もなく後半45分のキックオフです。前半の好調を持続することができるか。いよいよ後半45分のキックオフです。後半開始早々、レイソル、フィールドいっぱいに広がります。うまいフィント、磯貝止めることができない。ドリブルで攻め上がります。うまくつないだ、彼かチャンスになります。エクセレントビューティフルゴール、レイソル、とうとう同点に追いついています。後半戦始まったところ、レイソル同点のまま試合は流れていきます。ドリブルで攻め上がります。フィントをかけます。磯貝止めることができない。ボールを運びます。ここでボールを取られました。小坂スライディングタックル、彼かシュート、インゴール。磯貝、さあコーナーキックのチャンスです。チャンスになります。蹴りました、これが決まった。目が覚めるようなゴールです。シエロ、とうとう同点に追いついています。今ホイッスルが鳴って後半戦終了です。得点は2-2、同点。両クラブとも譲らず同点です。ここまで得点シーンが見られませんでしたが、何が足りないのでしょうか。非常に見応えのある試合ですよね。力的にはほぼ互角といった感じでしょうか。延長戦は V ゴール方式ですから、今日の出来からするとどちらが勝つのか予想するのは非常に難しいですね。さあこのファーストステージ、前後半終わって同点の場合は V ゴール方式の延長戦に入ります。まもなくスタートです。さあいよいよ延長戦のスタートです。レイソル選手が上がっていきます。ドリブル、小倉倒された。そうですね、ここはあの判断で良かったんじゃないかと思いますけどね。タッチライン沿い、下平、このボールを受けました。バランスを崩してしまいました。ゴール、彼かゴールに蹴り入れました。ブイゴール、値千金の一発、彼かハットトリック達成。ここで笛が鳴って延長戦終了です。3-2、レイソル延長戦をブイゴールで制しています。試合を振り返っていかがでしょうか。これはやられましたね。
延長開始から相手はこの一発を狙っているようでしたよ。この敗戦は精神的にもダメージが残りますね。全国1億5000万人のサッカーファンの皆さん、こんにちは。ファーストステージ第15節、ジェフ対シエロ。あいにくの雨となりました今日の試合。開幕から非常に好調で良いスタートダッシュを見せていますよ。この調子はしばらく続くかもしれませんね。もう間もなくキックオフです。前半12分、シエロ。さあ、どちらが先に相手ゴールを割ることができるのか。ウンガ、積極的に前に出ていきます。このフォーメーションでは彼の力はほとんど発揮できていませんね。三浦、森島、フェイントをかけます。三浦、いった、これが決まった。前半38分、シエロ。この辺りで追加点が欲しいところです。ジョー、今のはイエローカードが出ても不思議ではない。レッドカードが出されました。次の試合には出場できません。ジョー、無念の退場。両クラブ最後の決め手を書きました。今の状態から見てこの1点というのは果たしてどうでしょうか。この1点だけではまだまだ勝負の行方は分かりませんよ。次の1点をどちらが先に取るかで勝負の流れはガラッと変わりますよ。ゆっくりと選手がそれぞれのポジションにつき、まもなく後半の開始です。さらに点差を広げるのか、それとも波乱が起きるのか。まもなくキックオフです。さあ、後半45分のスタートです。
後半戦始まったところ、シエロ依然として1対0と1点のリード。ルンガゆっくりとボールを回しています。伊原素晴らしいコンビネーション。伊原、森島、ヤーコブ、思い切ってシュート、ゴールネットに突き刺さった。後半13分、シエロ、現在得点は2対0。ヤーコブドリブル、右パシリエビッチ必死に守ります。オブラ止められない、蹴った、三浦ゴールネットに突き刺さった。ここで試合終了です。0対3、シエロ、この試合を見事制しました。今日の試合はどうでしたか？まさかこれほど点差が開くとは試合前には予想がつきませんでしたね。何もかもがうまくいった完璧な勝利と言えるんじゃないでしょうか。